よ。耳の中がかゆくてかゆくてたまらない。耳かき耳かき、どこだ。あ、暇だな。すみません。おん、なんだおめえ、ゴブリンか。誰がゴブリンだこの野郎。ちょっと探し物しているんだけど、手伝ってくれない。あ、無理、私は見ての通り忙しくてな。酒飲んでるだけじゃねえか。まあ、少しは手伝ってやるよ。何を探してるんだ。耳かき。はあ、だから耳かき探してるんだよ、知らない。知るかー。じゃあ、耳かきどこだ。かゆくてかゆくて仕方ない。どこだ。あったあ、気持ちいい。水虫になった足をかきむしってる気分だな。本当は耳をかくのは良くないんだけど、どうしてこんなに気持ちいいんだろう。かいてもかいてもかき足りない。もっとかいてやるん。かきすぎて耳から血が出てきちゃったよ。でもめちゃくちゃ気持ちいい。これぞまさに快感。次の日。あー気持ちいい。耳かきでかくのは最高だぜ。2時間後。また血が出るまでかいてしまった。最高に気持ちいい。こうしてキメイマルは痒くなるたびに耳をかきまくっていた。俺様のパンツはラベンダーの香り。あれ、あそこにいるのキメイマルじゃ。危ない。あれ、なんでこんな大惨事になっているんだ。自転車で走るのは気持ちいいな。このままコンビニまで行こう。さあ、現在のトップはレーシングブルズの角田キメイマルです。2位に大差をつけています。非常に安定した素晴らしい走りです。このままぶっちぎりでチェッカーを受けられるか。キメイマル最終コーナーを立ち上がってゴールへ向かいます。うわー、スピンした。キメイマルスピン。キメイマル360度ターンから復帰してゴール。ゴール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 。あれ、何が起きたんだ。キメイマルは耳が聞こえにくくなっていた。2ヶ月後。あかゆい。気持ちよすぎだろう。最近耳がますますかゆくなった。でも気持ちよすぎてやめられない。そういえば最近聞こえにくいし、耳もすごく痛いような。まあなんとかなるか。さらに1ヶ月後。じゃあ、耳が痛い、しかもかゆい。先月より全然より比べ物にならない。今日は耳鼻科に行こう。俺の番はまだか。待っているこの瞬間も痛くてかゆい。診察番号961番のキメイマルさん。キメイマルさん、早く声切ってんだよブサイク。は、はい、今すぐ行きます。はい、どうしました。はい、どうされましたか。ですね、耳がすごく痛くて、あとすごくかゆいんです。あとなんか聞こえにくくて。じゃあ耳の中を調べますね。診察終了。キメイマルさん、診察の結果が出ました。診察の結果は次回お伝えします。なんでだよ。冗談ですよ。外耳道真菌症です。はい、耳の中のカビが生える病気です。これがあなたの耳の中です。え、これが俺の耳の中。じゃあこれから手術しましょう。え、それじゃあ始めますね。怖いよ、やめてくれ。うるせえ、静かにしろ。どうするんだっけ。いけね、死んじゃったよ。